本日は久しぶりに素敵な方のところにやってまいりました。数年前にも取材させていただいたんですが、新しい新作映画が間もなく封切りということで、取材の申し込みをさせていただきまして、心よく引き受けていただきました。ご紹介したいと思います。白鳥哲監督です。おはようございます。おはようございます。本当にお目にかかれてもうすごく幸せです。こちらこそです。いや、そう言っていただけるとドキドキしちゃうんですけどもいや、今回の新しい映画、リーディング、はい、エドガー・ケイシーさんのお話ということで、もう私を含め私の友人関係みんな心待ちにしているんです。それはありがとうございます。はい。でもすごく有名な方ですけれども、お名前は聞いたことあるけどどんな人だかわからないとか、はい、どんなことをしている方だったのかわからないっていう方もいらっしゃると思うんですよ。なのでそのあたりと、そしてまたなぜ今このリーディングという映画を撮ろうと思われたのか、このあたりについてちょっと伺えたらなと思っております。よろしくお願いいたします。わかりました。よろしくお願いします。はい、まずはい、エドガー・ケイシーという方はですね、1877年にお生まれになった、アメリカの片田舎でお生まれになった方なんですね。でその方はまあ幼少期から感受性が豊かで、精霊の声が聞こえたり、それから死者の声が聞こえたりした経歴があるんですけれども、まあ大人になってからその能力はしばらくなくなったんですが、そうだったんですね。はい、で24歳の時に失声症っていうですね、声を失う病気を患うんですね。あら。でどこ行ってもその声が出ないっていうことが起きまして、お医者さんには見捨てられた状況になったんです。で当時ですね、催眠術というのが流行ってまして、でサーカス団が来て催眠術をやるみたいなことが、ね、怪しげですね。はい、で失声症って声が出ないんですけど、ある時サーカス団が来たので、ケイシーさんは実験台になったわけです。はい、そしたら催眠術にかかったら声が出るっていうことが起きたんですね。それでただ元に戻ると全然声がまた失声症のままになってしまう。それ医学的な見解からするとすごい不思議な現象ですよね。そうですね。どこ行ってもその理由がわからないで、お医者さんからも見捨てられた状況にあって、でそんな時にですね、地元の催眠療法家のアル・レインという方が、自分だったら治せるよって言ったんですね。それで実際にですね、そのアル・レインによって催眠術にかけられまして、そしたらですね、声が出始めて、そしてそのしかもそのアル・レインさんが、この男はね、なぜ声が出ない失声症になってるんでしょうかって言ったらですね、自分で語り始めるんですよ。そしたらですね、その処方、自分の体の症状を解剖学的に見事に説明し始めて、いわゆるショックでですね、声帯が麻痺している状態であると、はい、でそれに対してアル・レインが、じゃあそのショックの麻痺の状態を治すためにどうすればいいかって言ったらですね、その催眠中のケイシーは自己暗示によってである、でじゃあその自己暗示ってどういうものなんですかということで、スラスラスラって言ったことをアル・レインさんが実際に自己暗示ケイシーにかけました。やってくれるわけですか。はい、はい、そしたらみるみるうちにここの血流が良くなっていって、首辺りの血流、はい、そして覚醒した時に声が出たんです。うわ、それでその自分の難病が治るんであれば、もちろん他の人も治せるんじゃないかって、そのアル・レインさん考えたんです。で当時アル・レインさん自身も自分の胃腸の病気があったので、その胃腸の病気について催眠術をかけて、そうすると見事に症状を解剖学的に言い当てるわけです。それでその処方の通りにしたら改善するんですね。でそれにびっくりしたですね、そのアル・レインさんは、これだったら人のことを癒せるであろうということで、実際にですね、全米各地から世界各地から、彼のもとに難病、病気に苦しむ方たちが集まって、それで治癒に向かって、でほとんどがですね、その、フィジカルリーディングといってですね、肉体の治癒に関係する催眠中の情報だったんです。はい、でここの中には膨大な量の情報がありまして、要はですね、今のがんの病気、認知症だったり、統合失調症だったり、あとその放射線障害だったり、それが全部道筋が描かれてるんです。そしてその当時はですね、なかったものなんですけども、その後ケイシーのリーディングによって生まれた、例えば結核を治すための抗生物質だったり、その他のテクノロジーですね、例えばニコラ・テスラのいわゆる
フリーエネルギー技術だったり、はい、あとエジソンなんかもですね、ケーシーから情報を取ったり、さらにですね、アメリカ大統領も当時、ケーシーのリーディングを取ってですね、国際連盟の草案が生まれてるんです。すごい、本当に多岐にわたってるんですね、はい、もう膨大な量で多岐にわたっているんですけれども、はい、それが今まではケーシーというのは預言者だっていう、その預言の部分だけが強調されて日本では知られてたんですが、そうですよね。でも預言なんて本当に一部なんです。ほとんどがですね、人の助けたい、はい、それから、人の心、肉体、魂にかかる情報なんです。でその、ホリスティック医学というのが今医学の中心になってきてるんですけども、これはどういうものかというと、人間の健康というのは肉体だけじゃなくて、はい、心の在り方、そして魂っていうレベルで考えていかなくちゃいけないという、その医学の原点に実はリーディングだったんです。なるほど。今確かに耳にすることが多くなってるホリスティックっていう言葉ですけど、実はそこがスタートラインだったわけですね。そうなんです。あの催眠療法とかもですね、元を正すとケーシーのリーディングから来てるんです。わあ、すごい。要するにケーシーさんが失声症、言葉を失わなければもしかしたらなかったかもしれない。そうですね。そう考えるとちょっとそろそろしいくらいにすごい奇跡ですね。本当ですね。そういう意味ではそういう道筋がやっぱり用意されてきて、はい、で天から授かった能力だったんだと思うんです。そうですね。しかしまたその本当に素晴らしい方であるということは小耳に挟んではいても、それを一つの作品として作られた方って今までにいらっしゃらないですよね。これはね、世界初の映画なんです。エドガー・ケーシー、世界初なんです、はい、日本初だけじゃなくて、はい、あのこれまでハリウッドでは何度かあのエドガー・ケーシーに関係する情報はですね、はい、映画化されようとされて、例えばトム・ハンクスなんかも映画にしたくて準備してた時期があるらしいんです。でも実際は、許可が下りなかったんですね。で、はい、そういう意味で、なぜか今回はですね、OK だったんですか？ OK で、で全面的にエドガー・ケーシー財団の、はい、協力を得てこの映画が生まれてます。わあ、すごい。で、日本にも書籍はたくさん出てるじゃないですか、はい、監督全部読破された。そうですね、あの絶版になってるものもあるので、はい、今出されてるものですよね、はい、ネットで検索して出されるものは一通りあの読みました。何冊くらいあるんですか？60冊以上あったと思うんですけど、はい、それはあの全部を読んで、その上でアメリカに取材に行くっていうことをしました。やはりそのあたりのしっかりと下調べをして情報を入れてらっしゃる監督だからこそ財団も OK されたんじゃないでしょうかね。どうでしょうかね。あのこれまでもあのそうやって、計画されてね、ちゃんと勉強していった人たちもいると思うんですよ、はい、でもタイミングなんだと思うんです。あの今という時代がまさしく魂の気づきの時代に来ているので、はい、その時にリーディングが持っている本来の意味ですね、予言的な意味じゃなくて、本当はエドガー・ケーシーのリーディングの中に伝えたかったことは、自分たちは魂の存在であるということの気づきなんです、はい、でこれがですね、ようやく科学の世界が量子力学が進歩してですね、ようやくその魂の実証についてのあの研究がスタートし始めてますから、はい、その時期にこの映画を放つ意味っていうのがあるんだと思いますね。そうですね。確かに5年前10年前であればピンとくる方の総数も少なかったと思いますし、邪魔がいろいろ入ってた可能性もあると思います。そうですね、でも今本当にいろんな方が心からどうやって今から先の人生、未来を生きていったらいいのか、未来を作っていったらいいのか、本気で考え始めてる方増えてらっしゃるじゃないですか、はい、なのでぴったりですよね。そうですね、はい、もう今世の中を見回しますと本当に痛ましい事件多いじゃないですか、はい、例えばあの神奈川で、ね、たくさんの人を殺して、はい、でそれからあの苛立ったからあの、はい、タクシーであの人を殺したりとか、隣の人はうるさいから、はい、叩き殺したりとか、でこういうことをすればするほど、いわゆるこれが何で起きるかというと、唯物的な価値観があるからなんです。そうですね、人は死んだらおしまいだ、はい、人間は機械に過ぎないって、はい、そうするともう生きてる価値なんて感じないですからね、でその行き着く先が今のこの現象なんだと思うんです、あのでもですね、魂っていう視点に考えると、はい、自分たちの命は連なってますから、自分の出した種は必ず巻き取らなくちゃいけません、はい、あの刈り取らなくちゃいけないですからね、はい、もし他者を痛めると最終的に他者を
あら、自分に戻ってきますね。自分に戻ってきますからね、はい、そんなことしたくないです、はい、そういう意味でもうそろそろですね、人類は他者を痛めるんじゃなくて愛とか祝福、恩寵にステージを切る、そういう時期に来てるんだと思うんです。そうですね、いい種をまけば、まいただけ自分のところにも自分の周りにもその花が咲きますからね。そうですね、その気づきをする人たちが増えていくことが今望まれてくるんだと思うんです。そうですね、ちなみにこちらの映画を拝見したい方いっぱいいらっしゃると思うんですけど、どちらに行ったら拝見することができるんでしょうか。はい、東京はですね、はい、イオンシネマ板橋っていうところで、はい、2月の23日から、劇場で公開されます。で大阪がですね3月3日からシアターセブン、そして名古屋がですね3月3日からシネマスコーレ、長野がですね、3月10日からシネマポイントという映画館で劇場公開されます。ぜひ楽しみですね。はい、本当に多くの方に劇場に足を運んでいただきたいですし、じっくりご覧いただいてご自分の人生に生かしていただけば世の中本当にいい方向に変わっていきますよね。そうですね、この映画のキャッチフレーズが、人は何のために生きるのか、多分目的を失ってしまって迷子になっている方多いと思います。まずご自身が気づいてその種を本当にいろんな方に配っていただけたら、白鳥監督が目指している世界また一歩先へ進みそうですね。そうですね、やはり私たちは肉体だけの存在じゃないので、やっぱり心の在り方、その上で魂っていう気づきですね、これが今求められてるんだと思うんです、でこれを私自身がこの映画を作る、今こそ作るんだなっていう確信を持ったのがですね、つい一昨年なんですけれども、科学の世界で意識科学というのが進歩してまして、その世界でも結構著名な方でアービン・ラズロー博士という方がいらっしゃるんですけど、その方と出会った時にその科学においてですね、実は意識というものが肉体を失ってから残るっていうことが言われ始めてるんですね。すごい。でそういう時にそういう科学的な認識と太古から言われてきた魂っていう領域がやっぱり一つに結びつき始めてるんだなって、この映画を伝える意味をですね、私はその時感じたんです。素晴らしいです。まだまだたくさんお話を伺いたいので、ぜひ後半また、取材をさせていただきたいと思いますので、よろしくお願いいたします。本日ありがとうございました。ありがとうございました。